はい、どうも皆さんこんにちは。スマップにキムタクがもしいなかったら俺だった。はい、はい、ということでね、こんな感じでスタートいたしまして、今キムタクに向けて髪を伸ばしてるんですけども、美容師さんとか行って髪キムタクにしてくださいって言ったら誰ですかって言われました。もう知らない世代が現れました。キムタクが。つったってキムタクは知ってんな、知ってないと、もう美容師のアンテナとしてピピピピとしてね、ちょっとどうしたんだいって話なんですけども、はい、改めまして草薙剛です。ということでね、何日かね、今、YouTube をサボってたんですが、テンションで紛らわそうとしている、メンヘラ、哲也です。はい。はい、はい、どうもです。哲也も使っちゃいました。うん。まあなんだろうね、最近なんか時事ネタとか喋ればいいやと思ったりとかね、ちょっと黒いこのスウェットがこの椅子と同化してるんで、同化してるんですけども、まあ、もしあれでしたら、もう僕ね、この間、NFT っていう、まあ、要は、メタバースでね、Facebook が名前メタに変わって、まあ、そういうこれからの仮想のね、そういう空間とか、まあ、そういう仮想の通貨とかでやり取りするとか、まあ、そういうデジタルのね、アートみたいなものを、こう話して、別に何も嫌な話はしてないんですよ。ね、普通にそういう話を、ちょっとこれからってこうなるよねって話をしたんですが、チャンネル登録者数1人減りました。よろしくどうぞ。なんで、逆に今177人いるんですけど、これが0人になるまでやろうかなと思ってます。なのでね、うん、まあ京王線とか東西線とかね、この昨日の新幹線でね、暴れ散らかしてるやついるんですけど、どうかそれやっちゃいけないよ。やっちゃいけないけど、僕が乗ってる時にやったらマジでぶん殴るから。それはスーパーチャンスだと思って僕はやりに行くから。それは本当に。でもう近くにいる人にカメラ回せっつって、もうそいつをもうそんなナイフとか持ってる包丁とか持ってるやつマジでぶん殴るから俺が。実際いたらもうあたあたふたとしてもう一番最初の窓から出ちゃうですね。パチンコ屋の雑誌出ちゃう。ってことですね。あいにくの雨なんですが、別に僕は雨でも槍が降ろうが雷が降ろうが、もう雷が降ったらね、もうアンテナかなんかこう手伸ばしてガンチャジャーンってできるんで、僕はね落ちてこいよーってできるんでね、やれるタイプなんですけども、うん、全部僕は嘘をする。はい、だって177人の登録者数をゼロにするためだ。今日は誰があれだよね、チャンネルを登録解除するかな。見物だぜ、やかましいわつ。うん、はい、ってことでね、ユッキーナも問題起こしたね。うん、まあそんなの干渉してる場合じゃないんですけども、でもすごいんだよ、すごいよ、ああいう人たちは。それをゆえに YouTube 始めてチャンネル登録数1日で10万人みたいな、もうすごいんだから。もちろん有名人だし、今まで培ってきたし頑張ってきたし、綺麗だし可愛いでつっても、問題を起こして10万人はやめろよ。それは違うよ、それは違うのよ。一般人頑張ってても一人も増えないんだから、減るんだから。だけどそれが10万人増えちゃってたら不適されるよ。それは僕以外も不適される。それで広告収入が入ってきて、ベンツの GLS 乗り回してますとか、ね、ゲレンデ乗り回してますとか、カイエン マカンの乗り回してますとかさ、しまいにはランボルギーニ買いましたとかね、ウラカン買いました、ウルス買いましたとかさ、やかましいわつ。それは前澤さんだけにしとけよ、自分で稼いだんだから。それこんなのをやられたらさ、ねえ、こうたまったもんじゃないよ。僕が電車の中でナイフ持ってウロチョロしたよね、やかましいわつ。あとは何、トラビス・スコットやったな、やったよ。まああれは、まあ、いずれさなるよな。あんなモッシュで縦乗り横乗りガッチャンガッチャンでダイブありやってたら、まあなっちゃうよな。まあまあでもまさかああやって犠牲者が出るっていうか死者が出ちゃうというね事態になるとは本人もねもちろん思ってなかったし、それをするつもりではやってないと思うんで、もうに、まあ今回なったのはあれだけど、今後まあそういう風にならないようにやるしかないよね。うん、音楽はかっこいいんだから、めちゃくちゃ。服だったり、まあ、そのカルチャーってものはめちゃくちゃかっこいいし、まあ先人走ってたわけだから、まあそこがすげえ、まあ聞いたら嫌な気持ちになるとか、そういう状態にねぜひならないように、うん、まあ事故っていうものは、まあ、必ずね何でもあると思う。で真面目な話急に、まあでもそうよ。だから取るべし後で電話すっから頑張って、まあ僕はねスニーカー買おうと思って抽選にも落ちて並んでも買えなくて、偽物を買ったー。まあそれでもファンだ。なんで、もしね僕の方にね酒井とかナイキの酒井とか、まあ、トラビスのねナイキ。あれ、もし送ってくれる人いたら、もしね、僕のファンの方、177人だから濃いと思うな。送ってくれたら、取りに行くのでね。振り込み先の方教えてまーす。はい。あとはね、なんだろうな、最近の嬉しいことったら、まあ今日ね、久々にこう、久々じゃないよ。ちゃんとやってんだから、やろうかなと思ったのは、やっぱ、ファンがいるからだよ。うん。まあ、昨日僕の好きなね、立ち飲み居酒屋ドラム缶っていう、まあ、浦安店っていうね、僕家は港区なんだけど、うん、広尾に住んでんだけど、8億ぐらいのね、マンションなんだ。で、リノベーションで10億かけてやったから、18億かな、広尾のマンション。まあ、低層っつっても、俺しか住んでないんだけど、まあ、そっから近いね、ランボルギーニで10分、15分だ高速で飛ばしていけば、まあ、浦安って場所に、立ち飲み居酒屋ドラム缶、僕の好きなね、大衆型立ち飲み居酒屋があるんだけども、まあ、そこにね、昔の後輩っていうか、後輩ってもね、こんな、
おこがましいんですけど、まあ、仲間つうか地元の知ってる人でね、他人はでもいい仲間よ、まあ、いいやつよ、まあ、先輩の弟みたいな感じになってしまうんです、うん、がでその店主からまあ僕のところに衛星電話かかってきて、でなんとかくん来てるよみたいな、まあ、仮名でね、田中くん来てるよみたいな感じで、マジだみたいな感じで、まあ、悟るか幸太郎かって悩んだんだけど、まあ、これも仮名なんだ、まあ、そしたらまあちっちゃい方だね、そいつが来て、まあ、それでまあ楽しんでね、こいそいつコミュ力すごいのやかましいから、俺と同じで、でもう他の人と繋がっちゃってわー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 やって楽しんで、でね、まあその店主さんが僕の YouTube の話とかしたんでしょうね。したら、いやーすごい、いやー面白くて見てるんですよとか褒めてくれてたよっていうのを、さっきミキシーの方から DM でもらって、店主さんの方かな、店主さんの SNS のツールが古いのよ、古いで、僕がそれお返しとしてね、全略プロフィールで、スタービーチの方からね、その返事を返してやったんですけど、うん、まあでもやっぱそういうの聞くと嬉しいよね、うん、まあなんかそのさっき最初に冒頭で話したふてくされてた、妬んでたとかね、ひねくれてたね、あった中、やっぱそのまあファンはファンっていうか、もう放置してねてくチャンネル登録者数もいる中、こうやって一人がこう、いや見てます楽しいと褒めてくれてたって聞くと、その時間はまあラファエルよりもヒカルよりも、まあ、いろんな YouTuber、 まあヒカキンでも誰でもいいよ、柴田でもねいいけど、僕の時間を5分でも3分でも譲ってくれたわけじゃん、いや最高だよね、それで面白いって言ってくれた、だからなんかこうやってきたがあったなってことでね、今日はまあ本当はね、本題はそれがメインでね、その感謝の方をね伝えたくて、こういう動画を撮ってみましたって言っとけば、いやー嫌なやつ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 って冷蔵庫パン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 だ、ね、なんでまあ一緒に今、また団地スラム団地出身なんで、まあ、そこの8号棟でタバコ吸えればなと思います、シンナー吸っちゃダメ、なんでね、まあ昨日のなんだ R26 だっけ25か番組好きなんですけど、まあ朝倉未来さんが出てて僕すごい好きなんですけど、まあなんか喧嘩だなんだとかやからだオラオラだ昔暴走族だとかで、今ライジンとか出てとか、最初はなんかこう出たみたいな感じ、出たーみたいな感じじゃん、でもちろん素晴らしいんだけども、なんかでもまあやっぱ見てくと魅力的だよね、強いし負けないし、で負けた時はボコボコの目でインタビューするし、で次は絶対負けない、でそのルーツとして昔はヤンキーで、俺は中卒だったし、僕はもう未来なんかもうノーフューチャーだからなんもねえやつって、なんかそういうのってわかる、まあでも勉強できたやってたわけじゃねえし、だそれはまあ学歴の話だったりなんかそういうあれではあるけども、まあどんなことでも諦めない、要はチャレンジすることが楽しいし、チャレンジしなきゃ意味ねえつまんねえ、生きてても意味ねえから死んだ方がマシだってたんですよ、まあ、すげえエンタメ的にも言ってるかもしれないけど、でもあれはなんかガチだよね、今成功したから調子に乗っていってるっていう感じでもなく、いやなんかチャレンジしてないと生きてる意味ねえっしょみたいな感じ、うん、でまあやっぱそれなぜチャレンジするかというと、新しい世界見てみたいとか、まあ自由を手に入れてね、いろんな人を楽しませたりとか、格闘技を広めたりとか、まあそういうのもあるし、なんかなんつうんだ、でもって言ったのは、でもそれを求めてる人にそれを押し付けるつもりはないと、まあ、そういうのは僕はいいや私はいいやっていう人って必ずいるし、別に普通のまあそういうチャレンジしないでまあこうね安定的にこう行く人たちっていうのは必ずいるパイだから、その人たちにもいやチャレンジしねえとダセえつまんねえっていう話する気はねえっていう話、まあ、そこさよく言っちゃう感じもあったりするんだけど、それはもうそこはなんかやっぱそれは違うと思っててみたいな、ほんとねすげえ共感しましたね、なんかまあ自分もなんかこう言ってたり言ってきたことがなんかそういう人っているんだなっていうのが、ああいう人でいると嬉しかった、僕のいや言ったって成功もしてないし、いやお前みたいになりたくないから真似したくないみたいな、響かないみたいになるんだけど、いやでも誰しもがそこをスタートでこうなってったみたいなところっていうのを、まあ僕の方が全然年上でねおっさんなんですけども、まあ多分そういう意見に関してはいやでもそれでも成功するしないっていうのは、まあ朝倉未来さんだったら多分いや20歳で成功するやつもいれば、まあ10歳で成功するやつもいれば、まあ40歳で成功する人いる、でも50歳60歳で成功する人もいる、で多分それって誰も選べないし、そこにそれを選んで別にチャレンジしてるわけじゃない、まあだけどチャレンジし続けてることによりそこの60で成功の目が開くとか40歳で開くとか、まあっていうのは人それぞれだけど、継続してるからこそそれが味わえるのはどのタイミングかわからないって言うと思うんだよね、まあ僕も本当そうで、まあしないきゃしないで多分チャレンジしてきたってことが楽しくて、まあ死ぬとしてもまあ多分あまり後悔はないのか、しなかった時の死ぬ時は辛いな、死ぬっていうかまあその朽ち果てる時はいやーチャレンジしときゃやっときゃよかっただけど失敗したっていうの、失敗っていうかまああれだったなっていうのとは全然違うのかなっていうのはあります、もちろんそれで成功したらねそれ以上のものであったりみんなね、見
認めてくれたりするとそれ以上に楽しかったり嬉しかったり喜びあるかもしれないけど、まあなんかそこが全てじゃないのかなっていう感じ。僕は今自分の話にすり替えた、みくるちゃんから、うん、いやすごいよと思います。僕は、うん、ということで、この話は誰かがしてた話を全部コピーしました。いやそんなわけない、照れ隠し、天地一論照れ隠し、はい、はい、ということでね、あの人もこの人もどの人もこの人も元気かなってことですね、好きな人がいたらほくろうってことですね、もう13分も喋っちゃいましたが、まあ久々に喋ってこんな感じになりました、もしあれでしたら、お風呂の中とか今ね携帯持ち込んで防水だからさ、見れたりとかするし、トイレうんこしながらとか何しながらでも聞けるんで、まあもしあれでしたらダラダラとラジオ感覚で聞いていただければいいですし、僕の顔がムカつくんだったらここに下敷きとか置いてね、こう見ながらこう声はいいんだよなあいつみたいなね感じ聞いてくれればいいなと思います。はい、ということでね、僕の話が良かったって方はね下の方に口座番号を書いておくので、ビットコインでも何でもいいので振り込んでください。捕まっちゃうってことで、ヘッポコ東京、また3日後よろしく、2日間サボっちゃう。じゃあね、バイバーイ、橋田浩二ちゃん、ピース。